多分、フラグが逆だったな。まよ。
頼り必殺技だ。インターバルないとダメか。派手すぎるな。えーっと、攻撃が終了するまで待機してと。攻撃の方ではパンチを出してから2秒間はインターバルを作ると。これで、連発はできない。してくるな。魚の脳の方か。攻撃開始のカウントダウンする前に、パンチが終わるのを待つと。攻撃してこない。多分、フラグが逆だったな。つまよ。うん。手の赤いのが消えるまで次のやつが撃てなくなってるということだね。うん。できた。しかし、効果音これでいいんかな。一発一発に全力を込めすぎている。まあ、いっか。魚だし。